アスファルトは必ず来る。こんにちは、ケンオです。今日やってきていますのは泉南市の具体的な、ね、道がちょっとわからないんですよね。ぼーっと地図を見ててストビューがないっていう道がねありまして、でも Google も、ナビタイムの方も案内をしてくれるんで、どんな道かなと気になったので確かめにやってまいりました。なんとか408号線国道やったかな、480かなの脇なんだよね、ここね。入り口って書いてある。そう。どっちだろう。これ下の家のような気がするから、こっち行こうか。こっから先かな。ストビューがなかったのは。なんだろう。フルカウルバイクなのに、こういうとこ躊躇なく走ってしまうぞ。やがてアスファルトが来るって希望を持って走ってるからかな。打ち砕かれたりして。そう、走ってみて、長いことアスファルト来なかったなーって、この間の堀子ダムの時でしたかね。結局山道を走破してしまうという。うわすげえ。落ち着いてな。ちょっとうねってるぞ。そして石が出てるぞ。うわ、すごいブラインドコーナー。対向車来たらどうしようっていうことを全くこう気にしてる余裕がない道、気にしなくちゃいけないんだけど。およそ500メートル先、これ付近です。や、山降りてきたのに登山だ。アスファルトは必ず来る。すげえ、これ、うわ、この感触、どこで味わったかな、最近。そうだな、これ、あの廃道を登った時ぐらいの、もはや廃道っていう、あそこを登った時みたいな、見えべ。よいしょ、あの感覚がある。結局最後竹やぶみたいなところに入っちゃって、引き返したあの道に感触が似てる。よいしょ。うわ、道としての難易度はすごい。うわ、来た。いや、まだ安心したらあかん。うわ、この急坂を、この道をこのバイクで走ると、わだちもなくなった。まもなく経由地付近です。その先右方向です。さらに分岐が続きます。よいしょ。アスファルトっぽいコンクリート来た。なぜテンションが上がるんだ、コンクリートで。これも結構な道やのに。なんか抜けた気がする。抜けた。よかった。距離短いけどレベルすんごい高い道でしたね。経由地付近です。ほら、人がいるっていいな。
右方向です。ここ曲がっていいのかな。もうすぐこんな道に出てくる。さっき走った道が右手側の方にあります。見えませんが、はい、今日の動画はここで終了したいと思います。今回もご視聴いただきましてありがとうございました。またどこかの道でお会いしたいと思います。それでは皆さん、さようなら。